こんにちは。チベットディスペクでは、チベットやダレイラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。法王は供養の日に法話を説かれました。中央チベット政権は1989年のチベット殉教者を偲び、祈祷会を開催しました。中央チベット政権はエストニアとスロバキアの代表団とともに、チベット放棄66周年を記念しました。スロバキアとエストニアの代表団は、共同記者会見でチベットへの強力な支持を再確認しました。第5回ヨーロッパスタンド・ウィッチベットの集会でチベットの自由への国際的支援を再確認しました。チベット暦の1月15日にあたり、チョルトゥ人として知られる供養の日である今朝、ダレイラマ法王は主要なチベットの寺院で法話を説かれました。法話では、ジャタカ物語を取り上げ、ブッダの過去の前世を通して慈悲や知恵、そして無視の精神の大切さについて語られました。チョルトゥ人は次第仏教祭の一つであり、チベット仏教徒によって深い敬意を持って祝われます。この日はモランチモとして知られる大祈願祭の締めくくりにあたり、ブッダが教えへの信仰を深めるために一連の奇跡を示したとされる期間を記念するものです。この縁起の良い日に祈りを捧げ、供物を捧げ、宗教的説法に参加することで精神的な理解を深めます。法王によるジャタカ物語の教えは数えきれない生涯をかけて他者の幸福のために捧げられたブッダの旅を思い出させてくれます。道徳的な教訓に富んだこれらの物語は知恵と立派の道を歩む修行者たちに今もインスピレーションを与え続けています。この神聖な機会には多くの僧侶を日相在家の信者が寺院に集い、法の導きと幸福を受けました。中央チベット政権は3月8日、1989年の中国支配に対する抗議デモで命を落としたチベット人を追悼するため、祈祷会を執り行いました。1989年チベット放棄記念日に合わせてラサで何千人もの人々が抗議活動を起こし、それに対し戒厳令が敷かれ、武力弾圧が加えられました。ペンバシン主席大臣は演説の中で、厳しさを増す制約の中、自らのアイデンティティを守り続けるチベット人の不屈の精神を強調しました。また内閣のツェギャル・チョギャ・ドラニー事務局長はこの法要の意義を述べました。毎年行われるこの追悼行事は、チベットのために犠牲を払った人々に敬意を表し続けています。中央チベット政権はダラムサラで第66回チベット放棄記念日を執り行い、エストニアとスロバキアからの代表団を迎えました。ペンバシン主席大臣主導のもと、式典ではチベット放棄の掲揚、殉教者への黙祷、そしてチベット指導者たちの演説が行われました。特別ゲストとして出席したエストニア国会議員のユー・カレライト氏はチベット人への強い連帯を表明し、チベットの戦いをエストニアがソ連支配下で経験した苦難になぞらえました。また、権威主義政権は自由への意思を打ち砕くことはできないと述べ、チベット人に対し自らの大義に揺るぎなく取り組むよう呼びかけました。さらに国際的な議会の支援強化を訴え、象徴的な連帯の印として、守る意思と書かれたスウェットシャツを主席大臣に送りました。主賓のアンドレ・キスカ元スロバキア大統領はダレイラマ本の著書を読んだことがきっかけで、チベット支援をはじめ、人道活動に身を投じるようになったと語りました。自身が大統領在任中に法をスロバキアへ招待した経験や、チベット博物館で昇進講義者の写真を見た際の深い衝撃についても触れました。そしてチベットの現状をウクライナと重ね合わせ、ヨーロッパ諸国に対してチベット問題に声を上げるよう訴えました。また、特に若い世代のチベット人に希望を持ち続けるよう励ましました。式典は祈りの儀式とチベットの NGO が主催したピースマーチで締めくくられました。また、スロバキアとエストニアの代表団は式典に先立ち、同日朝に法のご住居でダリラマ法14世に謁見しました。3月10日、第66回チベット放棄記念日に世界各地のチベット人と支援者たちは抗議デモや国旗掲揚式を行いました。ロンドン、コーペンハーゲン、ストックホルム、オスロ、ビリニュス、ブリュッセル、
チューリヒの中国大使館前ではデモが実施され、オランダとスイスでは100人以上の中国人も参加しました。また、パリや東京、中央、東欧の各地ではピースマーチが行われました。さらに、ベルギーのカステルレ、オーストラリアのマリビンソン、アメリカのイスト・ラザフォード、フランスの30年シャンパネルではチベット国旗が掲揚され、各地で連帯の意義が示されました。また、シドニーではチベット情報局が故ゲルテンル氏を追悼するセミナーを開催しました。第66回チベット放棄記念日の式典終了後、スロバキア元大統領のアンドレイ・キスカ氏とエストニア国会議員のユー・カレライト氏がダラムサラで共同記者会見を開き、チベットへの強い支持を改めて表明しました。エストニア議会外交委員会メンバーのライド議員は中国のチベットに関する出張に対抗するよう国際社会に呼びかけました。また、一つの中国政策を理由に世界の指導者たちがチベット問題に消極的な姿勢をとっていることを批判し、自身も中国から定期的に外交的抗議を受けているものの、チベットは存在し、チベットは占領されていると明言し、それらの抗議を根拠のないものとして一蹴していると述べました。そして世界はもっと大きな声でチベットを支援すべきだと訴えました。キスカン元大統領はダライラマ法との深い個人的なつながりを改めて強調し、法の教えが自身の人道活動に与えた影響について語りました。さらにチベット博物館で目にした展示の感動やチベット人が自由のために払ってきた犠牲について触れ、世界はチベットの戦いについてもっと声を上げるべきだと訴えました。そしてチベット人は決して孤立しているわけではないと強調しました。両氏はヨーロッパ諸国に対しチベット問題への取り組みを強化し、中国による情報操作に対抗するよう求めました。記者会見の最後には地元メディアとの質疑応答が行われ、両氏は引き続き国際社会でチベット擁護に取り組む決意を表明しました。今週火曜日、エストニア代表団は、ケンポスナムデンベル議長、ドマツリンデカン副議長、およびチベット亡命議会の常任委員会メンバーと会談しました。議長はエストニアの支援に対する感謝の意を表明するとともに、中国とチベットの紛争の解決、チベットの文化的アイデンティティの保護、そして中国との対話の再開に向けた国際社会の支持の確保が急務であることを強調しました。副議長はチベットの環境的重要性について訴え、エストニア代表団に対し、欧州の場でチベット問題を積極的に提起するよう呼びかけました。会談は質疑応答を経て、議場の見学をもって締めくくられました。オランダバックで第5回ヨーロッパスタンズ・ウィズ・チベット、ヨーロッパはチベットと共にあるの集会が開催され、第66回チベット放棄記念日を記念して3000人以上のチベット人と支援者が集まりました。オランダのチベット人コミュニティと国際支援団体が共催し、チベットの平和的な自由闘争への世界的な連帯を強調しました。集会には元チベット特使のケサンゲン前氏、フィンチンゲンガン代表、オランダ国会議員のジャン・パテルノテイ氏とイサ・カフラマン氏、さらにハリウッド俳優のリチャード・ギア氏や元 NBA 選手のエネス・カンタ・フリーダム氏などが参加しました。講演者らは中国の人権侵害を訴え、より強力な国際的な対応を求めました。また、中国大使館前を通過する6キロの行進が行われ、チベットの不屈の精神を象徴する力強いメッセージを発信しました。この集会は多くの一般市民やメディアの注目を集め、チベットの自由を人権問題として国際社会が支援し続けることを改めて認識する場となりました。次回の集会は2027年にベルリンで開催される予定です。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。